はい、皆さんこんにちは、あちでございます。てい平さんで三国志10のパート65ですね、やっていきたいと思います。ちょっとね、手持ち無沙汰な感じですね。生徒ね、前回落としましたね。生徒落として、できれば生徒の対象になりたいところなんですけどね、そういうわけにもいかないで、シーツさんをね、推挙しまして、杭州が取られましたね。逆にね、杭州を落としたいところですね。これね、多分あれですよね、地図ここ本拠地じゃないのかな、こんだけいると多分ね。あ、でも兵力減った、11万から17万あったのにね。あららら、らうん、これどういくのかな、ってとこですね。なかなか社内営業はうまいこといかないです。菱さんはね、なんかね、やたら仲がいいでね、ほらもう一気に信頼まで来ましたもんね。もう会話するたんびにね、上がってきてるんでね。はい、私は病気なんで、ちょっと、長所さんね。あ、長所さん、長所さんね、どうなんでしょう。総評さんが怒りそうですけどね、長評さんとうまいこと言ってもね。でもどうなんだろう、いいのかな。まだ病気治りません。あやとしみずになった、ね、養蜂さんでしたっけ。でもね、ひじさんもね、もうしみずになっちゃったでもね、相性いいんでしょうね。もう一回見聞して、ひじさんと会話して、もういきなり義兄弟になったりしてね。あ、そういうわけにはいかんか。あの情報が手に入りまして、任務が終了したよと。じゃあ補充してもらおうかな。そうね、補充してもらいましょうよ、養蜂さん。もう養蜂さん補充要員じゃないね、どちらかというと訓練要員だね。では私は陳情。はい、230年入りましたね。これ240年ぐらいまでいったら、定員さん240年まで生きれるのかな。こういう総比軍のこういう運勢が、なんて言うんだろうね、こういうさんまだ生きてんだね。あら、まあびっくり。はい、あ、そっか、表情だ。今年はね、長類さん頑張ったかなーってね。でも賞賛に値する働きをした者はいないようだと。生徒取ったんですけども、講習取り返されたということですね。我が軍がさらに外を打って出るには、より多くの人材が必要だ、皆も一層精進するようにと。講習攻略、講習攻略たちも残そう一都市となったと。県に発展のために頑張ろうと、もこれで発展しないですけどね。はい、じゃあもう一度地図見ましょう。広州をね、ここかと。広州取ったらでかいですね。でも兵力上がってきてるな、向こうもね。兵力が上がってきてますね。追いつかないか、追いつかないな。あー、ダメだね。ちょっとこれ皆さんもうちょっと頑張っていただかないと。ちょっと厳しいですね、鳥類さん。ひしさんでいけるかな。で、あとは訓練。今どう考えてもね、今はどう考えても攻め時じゃないですね。それは仕方がないので、ガクチンかな、ガクチンか。私の記憶が正しければ、これで曹操の配下の誰でしたっけ、ガクなんだあれの息子じゃなかったかな。情報でね、全都市じゃない、全部署、一回全部署見てみましょうか。全部署、どこだい、あ、全部署ね。いろんな人がね、あ、印象さんもいるんですね。縁穂さん、あ、縁穂さんはいいのか。あ、角さんまだ生きてる。あ、角さんは長生きだっけ。
しまった、私長官って言ったら間違えますね、ガク官っていう人ですね、ごめんなさい間違えてましたね。あ、これガク、ガクっていう字に読めますね、確かにね。あ、長官っていうのはあれか、あ、そうだ、長官ってあれだわ、蒼天航路で曹操に絡んで出てきた人ですね、ごめんなさいね、だいぶ間違えてますね。あ、学人ね、この人学獣、義の将、幼衆志士、あ、それ学人の子でね、うん、学人の子は当てましたね、よかったよかった。退職感染で活躍する諸葛丹の反乱の際、核、あ、果樹、うん、わかんない、ミッションを受け取ったために諸葛丹の奇襲を受け牢城で切り殺されたということですね。あとどんな人いるんだろう、せっかくなんでちょっと見ていきましょうか。あ、寛平さんまだ生きてるね、頑張ってますね寛平さんね、よいしょ。あと五井さん、あ、五井さんもね結構いい人ですよね、能力高くてね。コース誰、あ、貢献の子、若いな、仲良くなりたい。貢献が下肉だと、あ、貢献下肉だったんですね。職に残った当該が職に攻め入った時に諸葛丹と共に、あ、諸葛戦かなこれ、と共に面築館を守るも戦死したと。あ、字はあんま長くないのかもしれないですね。うわ、周宗さんまだいるわ、関羽さんにね順次なのに、まあそれと寛平さんも残ってるんでね。まあでもこの人ね、精神が出てこないっていう話ですよね、演技しか出てこない人だよとね、いうような感じで。あれ、私今誰に、あ、コースさんね、ちょっと待ってね、コースさん見たら、コースさん、ああ、ほほほほ、え、コースさんとコーソンエンさんかい、ああ、そっかそっか、そういう並びか、じゃあこっちで見た方がいいのかな。あとコーラさん、このコーチューさんね、健在ですね、コーチューさんね、この人ね83歳、すごい83歳でプレーが94もあるのね。でも魅力がね70、あ、こんなもんか。で、コーランさん、ゴシツ、コソン、コハンさん、これは私のところのね同様ですね。ゴランさん、サイ、この人こんな長生きできたかな。で、曹操の早かったのは曹操の義王即位に異論を唱えたため投獄されて獄中で、うん、撲殺ですよね、撲殺か。まあそういったらシーツさんもあれか、ね、尊敬配下の将、ああ、庶民に落とされたと書かれてますね。あ、芝坊さん、若いな、魅力9、いいね、金銭欲が強かったというね。祝勇夫人30、ああ、祝勇夫人ももう38なんですね。あと何、あ、松陰さんね、この人仲良くなりたいけどね、この人仲良くなりたいけどね。長老の配、長老のところに人集まってますね、そういやね。あ、諸葛亮だ、尊敬配下か、中世91は悪いね。あ、でももう孔明さんね50ですね、諸葛亮ね。まあ上昇さんも53か、あー結構ね。あ、新密さん、お兄さん71、もういっちゃうねこれね。誰と仲良くなったらいいんだろう。曹植さん寿命短いよね、この人ね。ねえ、もう死がすごかったんですよね。あ、弁士さんの、弁士のね、お子さんなんですね。弁霊楼でしたっけ、なんかね。あれではなってましたけど、あと誰だ、おお、長保まだ生きてますね。三次さん若いな。長龍さんいくつ ?62 来ましたね。陳京さんもだいぶ来てるでしょ。ね。あ、陳東さんもね、うん、60ですね。あとどこだろう。天満、天意の息子ですよね。あ、50歳か、この人も。ねえ。あ、東院さんがいるね。この人もやっぱ政治91ね。この人もいいね。でもまあ39、若いですけどね。働き盛りですね。ねえ、今50歳ぐらいでも働き盛りって言いますもんね。無茶でしょと思うんですけどね。あとまあ投資さん49、あ、投資さんも結構来ましたね、年がね。馬謖さん40、あ、若いけどこの人寿命が短いよね。
そうですね、馬量じゃあもうちょっと上ですね。ひーさん38、若いけどこの人ね、無理ね、多分仲良く、これ以上仲良くなれないような感じがします。あ、でも人数減ったなあ。これあれか、私が知ってる限りの人数なんですね、おそらくね。毛達さん、ああ毛達さんも59ですね。理解さん56か。あ、龍禅24、若いな、若いけど仲良くなりたくないなこれね。あ、流氷がまだ生きてるねえ。この人そんな長生きしたかな。あ、涼子さんも長生きする人ですね、この人ね。ね、食感の成立から滅亡まで生き抜いたということでね。これ誰、ローハン、すごい名前だな。ウガンの大臣、うん、旧力挙の子か。ああ、そうなんだ。へえ、全然名前引きずってませんけどね。まあいいか、こんな感じで、なんだかんだ見ながら行ったところで結構時間経っちゃいましたね。ね、じゃあね、私ね、そういうことね、もう限られてんな。義兄弟になれない。なれない。ひょっとして義兄弟になるのは若いうちしか無理なのかな。おお、僕六代をね、歓談しましたと。あとは、おお、シーツが来た。ロンジタイムじゃが。あ、まあ負けないね。私、病気治ってるでね。さあ、かかってこいってね。かかってきたらあんたなんだよっていうね、とこですけどね。はい、押しますよ。利害とどう、あれならもう大丈夫か。威圧で押しましょう。いいですよと。はい、威圧していきましょうね、どんどんね。はい、押しますよと。あ、負けた。あららららら。あー、7で負けるか。上げ足取っちゃいましょう。うん、威圧いいですね。あー、4に上げ足取っちゃった。道具4で。もったいない気がしますね。おーおーおお。お、上位、威圧の8使っちゃいましょうか。はい。これで押せるでしょう。よーして。あ、決まりましたね。すごい落ち方しましたね。うやーいってましたよね。さあ、まだまだ負け越してますね。次は負けんぞね。シーツさんね。シーツさんならいつでも来ていただいて結構ですね。特に特技もないんでね。よいしょ。さて、兵がやっと4万超えたかな。誰か本当に仲良くできないかな。もう一発会話してみましょう。もうこのね、この県内ではもう皆さん仲いいんですけどね。なかなか、よいしょ、なかなかあれですね。待機せんでもいいのか。いや、誰もいないね。あ、陳情来たわ、ちょうど。もうね、商人の投資はね、当てならないんでね、まあ、全くしないっていうのもね、ひょっとしたらあのペナルティ食らうかもしれないんでね。最低の分だけ出しましょう。養蜂さん帰ってきましたね。さあ、養蜂さん何してもらおうかな。養蜂さんは訓練か。訓練だね、養蜂さんはね。統率54、うん、名声いるのか。あー、そうなのね。さて、あー、また病気になっちゃった。ほら、まじいな。今死んだら親密さんになっちゃうでしょ。親密さんもう風前の灯火で、よくないな。早く見つけないと。はい、じゃあ自宅、誰も来ないか。誰も来ない。おうおう、
火咲きましたね。待機で、10日ほど待機しましょう。ん？お、長将軍勢打ち破り何回、あ、すごい、いつの間に、これは大きいですね。皆さん頑張ってますね、ほんと頑張ってますね。これすごいぞ。何回、8700はつらいかな。でもまあ、あ、うん、まあでもね、これ桁が消えるとこ見ると、あ、なるほど、見分からずともある程度分かるんですね。1、10、100、例えばここね、慶応兵力がね、1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6桁ってことは10万台兵がいるっていうことでしょうね、おそらく。さあ、あ、ちょうど皆さん90名集まってらっしゃる。さあね、じゃあね、兵力をね、バシンバシン上げたいけど、やりすぎると人口減っちゃうでね、5万まで上げましょうか、とりあえずね。5万まで上げましょう。鳥類さんと菱さんで、お、もういらないか。うん、こんなもんかな。で、訓練で5万は欲しいな。わあ、悪いね、すごい悪いわこれ。よいしょ、バリオ様が南海大使、おお、バリオだったら大丈夫かな。公衆これを都市方針にせよか、わかるんですけどね。あい、わかった、わかるんですけどね。どうでしょう。そう、わかるんですけどね。ちょっと周りの兵力を見ましょうか。おお、まあまあ7万4万、ここは10万超えてるでしょうね。お、あ、この兵力が親密さんの兵力、機関ですね、命令はね。だもんで、おお、増えてる増えてる、4万6000まで増えてる。そんなに分散できたようですね。おお、我が君もなかなかいけてますね。お、陳軍が来た。あららら、この人あの軍師ですよね、一応軍師言っていいですよね。確かね、三国志の3かね、4ぐらいだったらね、確かですよ、あの可否のね、劉備の配下で始めるんですよね。この人は孫権か曹操、どっちだっけ忘れちゃったの配下になるんですけども、で、あの私もね、可否で始めた劉備でね、その三国志のシリーズは3か4、3、4、5、6ぐらい分かりません、忘れましたけどいきなりいるんですよ、チームはね。でもすぐどっか下っていっちゃったような気がするんですけど、なんかそんなありましたよね。ね、出荷誰かいるの、あ、サージ先生か、サージ先生か。自宅、あ、龍禅が来た。あ、龍禅と仲良くなるのかな。まあまあ、一方的に仲良くなるのはいいですけどね。一方的に義兄弟になられたら困りますけどね。あ、でも若いからいいか、それなりに魅力ありますもんね。もうあの人でやったら、あの人でプレイしたらもうね、人と会話しかできないな気がしますね。あ、じゃあね、ちょっと時間良くなっちゃったかな。うん、良くなったんでね、この辺で定兵さんに参考してんですね、パート65の方を割っておきたいと思います。ちょっとね、我が軍がね、結構なんか押していっちゃってるのでね、楽しみなんですけど寿命が心配ですよね。というわけで終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。